いワンピースが大好きな神木です。皆さん突然ですけども何かを諦めたことってありますかね。知らないうちにですね諦めたことあると思うんですよ。それがですねそうポーネグリフに描かれている古代文字、これがですね読めないと鼻から諦めてませんか。ワンピースの作中でロビンしか読めないって言われてますよね。そう書かれてるあまり読めないと思い込んでませんか。いいですか、ポーネグリフっていうのはたくさん作中に出てきてます。アラバスタですよね、あそこの地下総裁殿にあったものとかですね、オハラにもありましたよね。はっきり文字も書かれてます。でロビンの幼少期にこう見つけたやつとか、ジンベイが見つけてホールケーキアイランドにこう持って行ったやつもありますね。でホールケーキアイランドにも3つですかねありましたね。それとか雷蔵が出てきた時の象のロードポーネグリフとか、空島のですねあの大鐘楼の下にあった古代文字とか、おでんの過去編でもねロジャーがポーネグリフの説明をしてる時に写しをバッとやってるシーンがあって、そこに文字がしっかり反転して描かれてるとかあるんですよ。今までですねいっぱいその文字は描かれて手がかりってあるじゃないですか。でこれですねよく見ていくと、その一文字一文字っていうのはその正方形の中に似た形がですねいっぱい組み込まれてるわけなんですよ。今回それをですねちょっと抜粋して書きました。こういった感じですね。今画面にこれ出てると思うんですけども、これらの文字ですね見てください。まあいろいろありますね。その左上の丸いのとかですねよく書かれてます。で P みたいな感じとか、その恐竜みたいな口のやつとかね、まあ、P の反転したやつとか、まあいろいろこうブロックに分けられて書かれてるんですけど、これを組み合わせると古代文字に描かれた一文字に大体なるんですよ。ワンピースって小田さんとか、まあ、アシスタントの方がすごく考えて書かれてるっていうのはもう僕ら知ってるじゃないですか。でこのね古代文字ももしかしたらしっかりとねアトリエにポーネグリフを書く際にはこういう組み合わせを使ってくださいっていう表があるんじゃないかと、まあ、仮定してですね、あながちなくもないと思うんですよね。今まであった情報からですねめちゃくちゃ探っていってちょっと読み解いていこうかなと思います。はい、まあ、ポーネグリフ、古代文字を読み解くにあたってですね、まあ、最初にちょっと豆知識を挟んでおこうかなと思うんですけども、遊び心がですね、実はポーネグリフでもいろいろ見られて、まあ、有名なのはですね、まあ、ロビンが見たこのアラバスタの地下でですね、ポーネグリフがあって、文字をこう読みますよね。で、あの時にロビンが嘘をついて、アラバスタの過去の歴史とかを言ったんですけど、その文字をよく見るとですね、カタカナでパンダマンって書いてあるんですね。ポーネグリフの中にもパンダマンが潜んでるっていう豆知識ですね。まあ、これ SBS で明かされたんですけど、それでまたですね、そういった感じで新情報あって、この間ツイッターでですね、ちょっとおっしゃってた方がいて、第967話、ロジャーの冒険ですね。そこで、まあ、ロジャーとオデンとネプチューンがですね、海底で、魚人島で話してるシーンがあって、ポーネグリフがあるんですよ、そこに。で古代文字がバーってちっちゃく並んでるのがあるんですけど、そこをよく見るとね、その回っていうのはあの嵐コラボの時だったんですよ。見開きでカラーイラストで嵐のねイラストが載った時で、その回だからこその話なんですけど、これね単行本でも電子版でも小さすぎて確認できないんですよ。かろうじてですねジャンプで確認できます。ちっちゃくですねその古代文字の中に ARASHI 嵐ってですね潜ませてるんですよ。むちゃくちゃ面白くないですかこれ。僕も当時気づかなくて、この間ツイッターで別の方がおっしゃってるのを見て気づきました。面白いですね。さあ本題に行きましょう。古代文字をですね読み解いていきます。今言ったようにですね、一文字の古代文字はですね、その四角の中にこういった、まあ、一部分がですね組み合わさってできてるんですね。左上はこれとか右下はこれとかですね、左上はこれとかいうのを組み合わせていって一文字を作ってるわけなんです。で大体一つのポーネグリフの中にですね、縦10文字横11文字もしくは縦11文字横12文字っていうくらいで、まあ、100文字ちょっとずつで構成されてるんですよね。で縦読みか横読みかっていうのは、まあ、正方形なんでどうとも取れるんですけど、多分ですね空島でですねロジャーがあの光月おでんに代筆してもらった我ここにいたりこの文を最果てへと導くっていうあの文字ですね、あの文字が横で書かれてますので、多分横読みなんだろうということで進めていきます。でどう読み解いていくかっていうのは、そのポーネグリフの文字は大体見ればわかるんですけど、そこに何が書いてあるかっていうのがわからないと読めないんですよね。比べるものがないので。で全部見たんですけど、どうもね検証できるものっていうのは2つしかありません。そしてそれはですね空島にあるんですけども、まあ、1つはですね大鐘楼のすぐ下にあったあの真四角の感じで書かれた、こうバーって書かれたロビンが読んでたやつですね。ポセイドンのアリカが書いてあるんですけども、まあ、何がどう書いてあるかっていうのはわからないんですけど、ロビンが古代兵器ポセイドンそのアリカっていうセリフを言ってますので、おそらくですねあの中にポセイドンっていう5文字もしくはポセイドンを表した一文字っていうのは入ってるはずなんですよね。でもですねこれも全然わかんないんですよ。あちょっと情報が少なすぎてわかんなかったです。でもう一つ、それがですねその文字の横に書いてあった我ここにいたりこの文を最果てへと導くって言った
あの分ですね、もうあれがですねヒントになると思うんですよ。こちらですね、我ここにいたり、この文を最果てへと導く。まずですね、32巻ですかね、そこでですねロビンが読んでた我ここにいたり最果てへと導くっていうのは、これのですね、こう一文字隠れてたんですよ。このセリフの枠があって隠れてたんですよね。なんで5文字と、そして2行目が6文字、そして3行目が6文字っぽいんですよね。最後はですね何か書いてあるっぽいんですけど、一部分、ほんの一部分しかまだ見えてないんですけど、わかんないですね。で大体これぐらいの感じで書かれてるんですね。よく見てください、わかりそうじゃないですか。なんかさっきも言ったように似た部分ってありますよね。この丸いのが共通して全部の行に入っていたり、こんな恐竜みたいなね顔があったりとか、なんかピーっぽいのがあったりとか、なんか矢印っぽいのがあったりとかあるんですよ。共通してるのがいっぱいあるんですね。そしてそれを我ここにいたり、この文を最果てへと導くっていう元の文章も分かってると、これでですね読み解いていけるんじゃないかなと思いました。でどう検証していくかっていうと、仮説をですねちょっといくつか立てていくんですね。3つですね仮説ちょっと設けました。1つ目の仮説がですね、日本語をそのまま古代文字に変換できるパターン。はい、さっきも言ったようにですね、最初に描かれた時はこれ5文字だったんで、それはできなかったんですけども、ロジャーの冒険で最初の文字が明かされたことによって、1行目がですね6文字っていうのが分かったんですね。見てください、さっき言ったように我ここにいたりですね、我ここにいたり、この文を最果てへと導くだったらですねぴったりなんですね。なのでそれで最初は見ていきました。ただね、分かんないです。あのですね、何が分かんないかというと、その仮説通りでいくと、我ここにいたりの最初のここですよね、ここが一緒のこうじゃないですか。なんで2文字目と3文字目は全く同じであるはずなんですよ。ですよね、我ここでもですね若干似てるんですよね。形ぼんやり似てません？全く一緒ではないんだけども、ぼんやり似てるんで、これね当てはめるれるのかもしれないんですよ。がですね面白いですよね。ちょっとねこれはね、いろんな方の協力を求めたいです。学者さんとかね、その文字を研究してる方にちょっと見てもらいたいです。連絡ください。我ここにいたり、このここもこうなんですよね。この文字この文字この文字、なんとなく一緒っぽいけどやっぱり違うんで微妙じゃないですか。ここのね左上にここってカタカナのここが入ってるみたいにも見えたりしてですね、そういった感じでも読むのかなとかね、その文字の中の一部分を読むとか、またねこれ1文字3文字5文字目を先に読んで246で後から読むとかね、そういうのもあったりするじゃないですか。でも可能性が無限大すぎてわからないことが多いんですけど、とにかく日本語に変換できるっていうのはちょっとね無理があるかなと思いました。我ここにいたりのここと、この文をのこう、まあ、3つ同じ文字があるわけで、それが全く同じではないので違うのかなと、まあ自分は思いました。ただですね可能性はあると思うんですよ。読み解ける方はですねぜひ読み解いてみてください。その次ですね、英語に変換するパターンです。まあ、ワンピースの世界にも当たり前に英語っていうのは流通してますね。みんなが使ったりしてますし、店の看板でも英語で書かれてたりしますし、まあモンキー D ルフィのね、このル D とかももうアルファベットじゃないですか。英語はもう当たり前にある世界なんですよ。日本語もありますし、まあいろんな言葉があるんですけど、英語もある。ということで、英語に変換できるんじゃないかと思って、公式のですね、英語版、我ここにいたりの英訳っていうのをちょっと、その単行本を持ってる方にですね、ちょっと写真を送ってもらって確認したんです。そこに書いてあるのはですね、I have guided this document.To each end っていう風に書かれてるんですね。その文字列がこれと対応してるっていう仮説ですね。でちょっと進めていきます。これもですねたくさんの同じ文字っていうのがあったりですね、愛とかですね、各行に入ったりしてます。ただこれもですね全然わかんないです。読み解ける方がいたらぜひ読み解いてみてください。これ読み解けたらね大変ですよ。もういろんなことが分かっちゃうし、何よりもね今こうロビンにみんなもう任せちゃってるわけでしょ。でロビンに責任を負わせてるわけなんですよ。世界中の海賊とか四皇とか海軍はもうロビンを追っちゃってるわけなんですよ。ロビンを助けたいと思わないですかね皆さんは。僕があなたがお腹になれるんですよ。なのでもうちょっと頑張って見ていってください。3つ目の仮説、アルファベットに変換できるパターンですね。我ここにいたりとかですね、 WARECOCONI っていう風にアルファベットで考えるパターンですね。もうね本当にハングルみたいな感じで組み合わさって一文字が完成されてるかもしれないじゃないですか。なのでこの一文字が、最初の一文字がですね我なんで WA ですね。この一文字を W と A で構成されてるんじゃないか。これがですね A から Z まで実は振られてて対応してるんじゃないかというふうに思いました。全然違いました。はい、あのですね結論から言います。読めません。読めません。それ読めませんよ。お原のね英知が結集したあの学者さんたちが一生懸命読んでたものなんですよ。で今ねいろんな人が研究してるけども結局読めてないものなんですよ。
それをね、読もうっていうのはね、ちょっとおかしいと思う。ただね、最初にも言った通り、同じような形で構成されてますポーネグリフっていうのはもうたくさん今まで描かれてるので、ぜひ皆さん書き出してみてください。造編でね、光月家が石工の家系だっていう説明してる時とか、掘ってるやつがあって、そことかもね、しっかりね、見えるように書かれてるんですよ。雷蔵のね、後ろに書かれてたロードポーネグリフっていうのもしっかりと一文字一文字読み取れるようになってるんですよ。そして大鐘楼、あそこが一番見えます。空島にあった大鐘楼の下に書いてあった古代文字の数々っていうのはもうはっきり読めます。他にもね、グッズでも出てたりとか、アニメでね、ちょっと描かれたっていうのもありますので、お暇な方はですね、確認してみてください。そして何か法則性を見つけて教えてください。よろしくお願いします。ということで、今回はですね、ちょっと着地点のない動画になってるんですけども、もうですね、これはもうみんなの協力を得たいです。最後にもう一回貼っときますね。これが我ここに至りの文章ですね。スクショしといてください。そしてその文字をちょっと分解すると出てくる一かけらずつっていうのがこちらですね。まあいろんなマークみたいなのがありますけど、大体ですね、これで構成されてます。他のちょっと記号みたいなやつが組み合わさってるパターンっていうのもありますけども、まあ大体こんな形が組み込まれてますので、ぜひ皆さんもですね、まあ読み解いてみてください。よろしくお願いします。ということで、今日はですね、ちょっとポーネグリフをですね、読み解こうと思って、古代文字、これね、1週間ぐらいずっと僕考えてましたけど、結局分かんなかったです。皆さんのお知恵を貸してください。やっぱりね、ポーネグリフ、古代文字、私読めへんわと思った方は高評価の方をよろしくお願いします。よかったらですね、チャンネル登録の方もよろしくお願いします。じゃあね。